BL 向上委員会のリスです。今回は Netflix で配信が始まった映画テンダンスを早速語っていきます。もう見たという方もこれからという方もぜひ最後までお付き合いください。正直 BL 映画だと思って見始めたのですが、いい意味で裏切られました。ダンスシーンの完成度が高く、物語も感情の積み重ねで進んでいく。結果的に恋愛とダンス、その両方をじっくり味わえる良質な映画でした。ネタバレにならないギリギリまであらすじも公式情報をベースにしつつ語ってます。個人的な視点がやや強めかもしれませんが、そこはご了承ください。皆様の視聴の判断材料になれば嬉しいです。原作は井上佐藤先生の漫画テンダンス。現在期間8巻。ダンスという専門性の高い世界を舞台にしながら、人と人が惹かれ合っていく過程を非常にリアルに描いてきた作品です。それが2025年12月。Netflix にて実写映画化されました。映画では原作8巻分の物語を土台にしつつ、一本の映画として成立するよう構成にアレンジが加えられています。物語の中心にいるのはラテン部門の日本チャンピオン鈴木真也。演じるのは竹内涼真さん。ラテン特有の熱量、衝動、体から溢れるエネルギー。竹内涼真さんはそれをそのまま体に宿したような踊りを見せています。そしてもう一人、スタンダード部門の日本チャンピオン、世界ランキング2位、帝王と呼ばれる男、杉木真也。演じるのは町田啓太さん。町田啓太さんは制御された動きの中に圧倒的な色気と孤独をにじませています。この二人が並んだ時、ダンスの質感が全く違う、その対比がとても鮮烈でした。専門的な目線で語れるわけではありませんが、それでもよくこの短期間でここまで踊れるようになったなと素直に感心しました。ダンスをやっている方から見ると、細かいところで感じるものはいろいろあるかもしれません。それでも少なくとも違和感を覚えないレベルまで持ってきている。そこは主役のお二人の努力の賜物だと感じました。ダンスがただの見せ場ではなく、言葉にならない感情表現として成立しているのも印象的でした。鈴木のラテンは感情が先に走って、体がそれに追いついていくような踊り。一方で杉木のスタンダードは、感情を抑え込むことで、かえって内側が浮き彫りになる。この正反対の踊りが向き合ったとき、技術のぶつかり合いというより、価値観や生き方そのものが踊っているように見えました。個人的に前半のハイライトだと思ったのが、いわゆる姫ダンスのシーンです。杉木が自分より背の高い鈴木をリードして、お姫様になれましたか？あれは反則です。このシーンだけでも見る価値があると思います。そして監督は大友圭司さん。るろうに剣心シリーズを大ヒットさせた監督です。原作の本質を捉え、テーマを深く掘り下げ、身体表現を感情として成立させる演出力。その手腕が今回はダンスに使われていたように感じました。ダンスが二人の感情の衝突として描かれているのがとても印象的です。ここからはネタバレにならない範囲であらすじです。ラテンとスタンダード、本来交わることのない世界に生きる二人、鈴木と杉木。名前が一文字違いであることが互いを強く意識させるきっかけになります。完璧なチャンピオン、杉木の踊りには決定的に何かが足りない。そう感じていた鈴木の前にある日、杉木本人が現れます。そして杉木は言います。テンダンスでチャンピオンを共に目指さないか。テンダンスとはラテン5種、スタンダード5種、全10種目を1日で踊り切って競う体力と精神力を極限まで試される競技です。最初はその誘いを拒む鈴木。けれど、杉木の言葉や態度に闘争心を刺激され、互いに得意分野を教え合うという選択をします。この教える、教えられるという関係性が始まった瞬間から、二人の距離感は少しずつ変わっていきます。まだ恋ではない。けれど、競技相手以上の緊張感が確かに生まれていく。そんな中で私の心拍数を一気に跳ね上げたのが、鈴木が杉木にラテンを教える場面でした。鈴木が自らの腰に手を添えさせ、筋肉の動きを伝えるシーンがあります。あくまで技術指導のはずなのに、その距離感と所作があまりにも官能的で、思わず息をするのも忘れてしまうほどでした。印象的なのは色気を見せようとしていないところです。必要だから触れる、伝えるために近づく。その結果として見ている側が勝手に色気を感じてしまう。とても大人な演出だと感じました。鈴木のパートナーの田島亜希、杉木のパートナーの八神房子、
それぞれのパートナーを交えレッスンの日々が始まります。生き方も性格も価値観も正反対な2人。ぶつかり合いながらも次第に互いのダンスへの理解を深め、それはやがて人としての理解へと変わっていきます。そして自分たちが互いに惹かれ始めていることに気づくのです。10ダンスは BL というジャンルだけで語るには少し収まりきらない作品だと思いました。ダンスという競技場、フィジカルな距離は嫌おうなく近づいていく。けれどその一方で心の距離は近づいたり離れたりを繰り返していきます。だからこそこの作品の恋は一直線に盛り上がるものではありません。揺れて迷って踏みとどまって、それでも相手から目を離せなくなっていく。その過程がとてもリアルでした。肉体的な色気と精神的な色化が同時に漂い、気づけば相手の内側へ静かに深く入り込んでいく。恋に落ちるというより、相手の存在が少しずつ自分の中に染み込んでいく。そんな侵食していく感覚に近いものを感じさせられた作品でした。見終わった後、大人の恋ってこういうことかもしれない。そう思わせてくれる映画でした。Netflix 映画10ダンス。気になっている方はぜひご視聴ください。すでに見られた方はコメントで感想を語ってもらえたら嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。以上、BL 向上委員会でした。